はい奥にも開いてるゲートございます。お預かりいたします。今日はステージまで少し距離がありますが、ぜひ、初めてミワのライブを見るという方も、たくさんいらっしゃるでしょうし、少しでも、花火が始まる前に、ライブを楽しんでいただけたらいいなと思います。どうぞよろしくお願いします。見なかった。